はい、どうもです。今回はですね、こちらあんこうっていう食材ですね、北海道からね仕入れております。冷凍で、ね、送ってもらったんで状態が気になるところではありますが、早速観察していきましょうか。はい、こちらがあんこうですね。まあ、結構知ってる人も多いと思うんですけど、深海に生息する魚でして、この頭のね、このね、トリが特徴的なんですけど、砂に潜ってここをね、ちょろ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 動かして魚が寄ってきたところを、この大きい口でバクと。人間の視力だと水深 200m ぐらいから何も見えないって言われてるんですけど、深海魚はすごいですよね。これが水深 500m とかでも見えるんですからね。そう、素潜りやってると思うんですけど、水深ね、深いとか太陽の光が入ってこないんで怖いんですよね。そして今回お腹がね、結構いろんなもの入ってそうですね。ぷよぷよです。こんだけね、でかい口をしてる魚なんで、もしかしたらお腹の中から面白いものが出てくる可能性があります。そしてあんこうといえば、あん肝がね、この中ドーンと入ってるはずなんで、これめちゃくちゃ楽しみですね。いやにしてもすごいな、かわいいなこいつ。はい、で今日はですね、あんこうの肝を使ったドブ汁っていう料理があるんですけども、それを食べてみたいんでね、作ってみようと思います。今日北海道から送ってきてて、冷凍したものを解凍してるんで、ちょっと鮮度的にね、肝が食べれるのかどうかっていうところがね、ちょっと分かんないんですけども、食べれなさそうやったらもう唐揚げにしよう。そうしよう。はい、それではまずね、内臓をね見ていきましょう。これね、あんこうね、歯がすごい鋭いんですよ。でしかもね、体中ヌメヌメしてて持つ場所がないんで、どうやったらいいんだろうな。重い。よし、じゃあ腹を見ていきましょう。うわー、タルタルや。まずはお腹を開いていく。ちなみにあんこは捨てる場所がないって言われてて、胃袋も、うわーすげえ、めっちゃ肝あるやんけ。え、めっちゃ肝あるやん。待って、え、こんな肝あるんや。なんか安かったからもう肝とか全然ないんやと思ってた。肝パンじゃん、いかつ。しかも肝全然鮮度いい、食べれそう、食べれるわこれは。うわー嬉しい。うわ、あん肝作りたいな、こんだけでかいなら。うわすげーでかい。そう、あんこはこの肝がうまいんですよ。皆さんあん肝はね、食べたことあるんじゃないですか。これからねできてるんですよ。うわーすげー嬉しい。あん肝って着色してるんかと思ったんですけど、これ油がオレンジ色なんですね。すごいね、テンション上がってるわこれ。通風鍋にしようかな。肝だけで 2,3 キロありそう。えぐ。え、待って、これ大きさレベルすごいな。ダメだ、語彙がなくなってる、嬉しすぎて。うわすげえ、うわパンパンやんけ。これはちょっとドブ汁だけじゃなくて、ちょっと他にも食べたくなってきたな。これ全部食ったら通風になるんかな。はい、そしたら袋もまたでかいな、なんか入ってるぞ。しかもこう入ってる、胃袋の中で2キロぐらいものがあり、うわー出てきた、なんか出てきたぞ。うわーうわー液だらけや、くっさ、出てきた、なんか出てきたぞ。これは何でしょうね、わからんな、わからんけど魚やん。結構でかい魚食べてましたね。見て、ほらこんなでかい魚の顎が出てきました、くっさ。はい、それではちょっとね、今食事中の方はちょっとうおーってなったと思うんですけども、あんこなんといってもですね、捨てる場所がないと言われております。胃袋も食べれると言われてるんですね。ほら、ここら辺ね、ちょっと見て皆さん、これニベリニアみたいな寄生虫がね結構ついてるんですけども、で胃袋がね食べれると言われてるんですよ。え、こんなの食べるのと思ってるかもしれないんですけど、これ実際に料理屋さんとかでも出るぐらいの食材らしいんで、どんな味なんか試すしかないよね。胃のね内容物がね結構ね匂いがあるみたいなんで、よいしょよいしょ、硬いな、久しぶりに胃袋食べるわ。綺麗に洗い流していきます。こうやってやったらぬめりが取れますんでね。全然美味しそうじゃん。こういうさ、大きい袋見るといつも思うんですけど、魚って本当に残酷だなと思うんですよ。さっきも出てきた魚丸々入ってたんですけど、魚って基本的に丸飲みするんですよ。なんで丸飲みされた魚って生きたまんまこの胃袋に入って、胃袋の中で徐々に溶かされて死んでいくわけですよ。めちゃめちゃ残酷だし最悪な死に方だよね。で逆にこの胃袋の中暴れ回るってすごい嫌だよね、食べる側としても。そして皆さん、この胃袋見てください。俺でも引くぐらい寄生虫ついてますよ。すんごい寄生虫。いやー、胃袋はだいぶ臭いな。塩もみしましょう。
魚の内臓はね、やっぱりね、鮮度が良くないとね、どうしてもね、匂いが出ちゃうんですよね。ごめん、マジで寄生虫の量やばくない？ほんまにこれみんな食ってるの？これ剥いだところでやろうしな。ここまで剥ぐのかな。あ、ここまで剥いだらなくなるわ。あ、剥げるわ。どっち側食うん、これ。わけわからんくなってきた。もうわけわからんくなってきた。どうしよう。もうね、これね、俺が見た動画ではこれ剥いてなかったんですよ。だからみんな食べてるんだと思うんだけどな。はい、取れました。これです。もうこれ寄生虫取るのめんどくさいんで、もうこのまま食べます。さて、胃袋の状態もそんなに良くなかったんで、別の内臓はもういいですわ。ということで、お腹の中が綺麗になりましたね。そしたらですね、次、正直言います、マジでさばき方が分かりません。これはね、マジで分からん。お見苦しいと思いますが、頑張って口を外していこうと思います。分かってーな、やっぱり。うー、包丁が。この口がね、鋭くて危険なんで、とりあえず外すみたいです。はい、ということでようやく口が取れました。で、次はですね、皮を剥いでいきます。で、これ皮もね、食べれるらしいんですけど、どんな感じなんやろうな。もうここ早送りでいいんじゃないでしょうか。はい、それではあまりにも黒かったんで、めちゃめちゃカットしたんですけども、綺麗になりました。これ面白いですね。こう口なんですけど、こんだけ可動域が広いっていう。やっぱりね、ちょっとね、解凍方法が良くなかったのか、鮮度がちょっと良くないですね。じゃあここら辺から包丁入れて、ここまで来るとでっかいフグみたいですね。ハリセンボンのような、これ三枚おろしみたいな感じできそうですね。おお、できるわ。簡単だな、さばくの。ここまで来たら、はい、それではね、下処理が終わりました。あん肝、皮、胃袋、そして身ですね。こちらでですね、ドブ汁を作っていきましょう。はい、それではまずはですね、肝の下処理からしていきましょう。本当はドブ汁はね、めちゃめちゃ鮮度いい状態でやるもんなんで、結構しっかりめに匂い落とさないと、多分ね、臭いと思うんですよ。あんまりやり方わかんないんですけど、海産物は基本的に塩水とかで扱わないと水が入ってふにゃふにゃになっちゃうんで、少しだけね、塩を溶かしてやりましょうか。こういう筋とかをね、取っていきます。これ他の人の動画見たら手で撮ってたんだけど、結構硬いな。てか中までオレンジ色なんだ。もう何が何やら分からなくなってきましたね。はい、これで匂いがどのぐらい抜けたのか分かりませんが、もういいでしょう。もう若干やっぱ匂いあるな。ちょっと塩を当てましょうか。せっかく今回ね、ドブ汁食べるんで、なるべくね、うまい状態で食べたいんでね、マサルが知ってる限りの処理をして、できる限り最善を尽くした上で食べましょう。一旦水分をね、拭いていきましょうね。で、食べる場所をね、切っていきます。こんなんもう絶対うまいやろ。うわー、うまそう。うまそうです、皆さん。で、ドブ汁にしますんで、これをちょっとね、薄めに切っていきましょう。これもう、ちなみにこのオレンジの油ですね、血じゃないです。わあ、これどのぐらい使おうかな。もうちょい使ってよくない？あ、どうしよう、もうちょいいけるか。よし、OK。そしたら、ね、塩を当てていきます。あんま当てるとね、辛くなっちゃうんで、薄く。やばい、うまそうすぎる。やばい、うまそうすぎる。これどうしよう。これで、ね、15分ぐらい置いて、
表面で水分を取ってから昆布汁にしていきましょう。はい、そしたら次ですね、この胃袋とあんこうの皮ですね。あんこうの皮結構ね量多いのでそんなに大量にはいらないんでこんぐらいにしておきましょう。でもこれ正直ねだいぶ臭いです。はい、だいぶ臭いんで霜降りを結構強めにします。っていうかもう普通に茹でます。セット。さてこれ霜降りという作業をしていくんですけども、霜降りは本来ちょっとつけるだけなんですけど、うわすっごい汁真っ白になったな。こんだけ匂いあるんやろ。あのがっつりいきます。なんなら4回ぐらい茹でたいぐらいですね。胃袋に基本的に旨味なんてあんまないんでね、食感だけですから。うわくっさ、食欲をそそらない匂いです。まあいいかな。じゃあこちら皮と胃袋を切っていきましょう。ちなみにエラとね卵巣とか腸とかもね食べれるらしいです。まあ、新鮮やったらっていう話ですけどね。まあ、ただあんこうが食べれて他の魚が食べれない理由はあんまりないと思うんで、多分他の魚も食べれるんだと思う。あ、胃袋柔らか、これ絶対美味しいわ。あ、ちなみにねこれちゃんと寄生虫ついてますよ。見る、みんなみんなね寄生虫大好きでしょ。あ、この間も寄生虫ですね。これが寄生虫ですね。いい感じですね。はい、そしたら次身ですね。これ身もね霜降りしてもいいかもしれない。てか身意外とでかい。これに加えて今日はやらないですけどあんこうの釜とかもあるんで、なんか想像以上にねぶどまりがいい魚ですね。しかも骨もね少ないし料理しやすい。これもね霜降りしてもいいかもしれないけど、もうめんどくさいんでもういいです。これメイン食材ですからなるべく切っておきましょう。Okay。 まあ、あと今回ね野菜もちょっと欲しいんで野菜も切っていきましょう。やばい、シンク汚いのバレる。なんかドブ汁って水分を使わずにやるんで、はい、あとは白菜、鍋と言ったら白菜でしょう。なんか少し前までね俺はちゃんと料理とか勉強してこれはこうなんですみたいな感じで言うてたんですけど、これ、ね、よくよく考えたら俺の動画見て料理勉強するやつおらん、うん、絶対におらんっていうことに気づいたんで、もう最近適当です。よし、いいだろう。はい、そしたらですね、はい、そしたらついにドブのメンバーたちが出揃いました。水分だけね拭いてあげましょうね。本当にねこんな料理あるんかっていうぐらい泥水みたいな楽しみやな。あれがどんな味なんか。いいね、水分抜けていい感じになったぞ。やっぱこの一手間が大事だな。はい、そしたらここからねドブを作っていきましょう。でこの料理ねめちゃくちゃ時間かかるんで、もう俺はビール飲みます。くー、じゃあやっていきましょう。おそらくねこれ油がすごいんで油を敷く必要ないはずです。よいしょー、火は超弱火でいきます。さてこっからが俺の腕の見せ所です。焦げないようにやっていかないとダメなんです。これコンロがちょっと強すぎるかもしれない。もっとざっこいガスコンロとかでやった方がいいかも。うわぁちょっと匂ってみよう。うわすげえ、おー海鮮を煮詰めたみたいな味してる。匂いだった、もう味って言っちゃった。海外の人とかどう思うやろうな。海外の人ってそもそも肝食べるんかな、魚の。フィリピン、インドネシア近辺に住んでる人はマジで真似しないでほしい。すぐシガテラ当たると思います。こんな肝食ってたら北海道の魚やからこそできますから。うん、でここに料理酒、こちらを入れていきます。日本酒でいいみたいなんですけどね。そう、これがね結構時間かかるんですよ。20分ぐらいかかるみたい。はよできんかな。さてこっからねぐちゃぐちゃになっていくんですけども、長いんで早送りにしましょう。ちょっとアップして、油がすごいな、なんかイメージと全然ちゃうな。ここにですね、ドン、こちらです。あんこ、身、ドン、そして白菜と大根も入れます。待って、さてどうなってるでしょうか。開けてみましょう。オープン。おお、すげえ、
めちゃめちゃ汁出てるやん。もう普通に鍋や。確かにこれ水分いらないわ。ここに出汁と味噌を入れていきます。まず出汁ですね。そして味噌、これ入れていきましょう。こんなもんかな、もうちょいかな、辛くなりそう。これ入れていきましょうかね。結構な色してるな。はい、そしたらね、最後ここにですね、肝のダメ押しをして、肝に火を通して食べていきましょう。これ楽しみやな。はい、それではついに完成しました。いただきます。これ楽しみやな。うわ、すげえ。それではいただきましょうか。すごいな、もうキムチ鍋の色してるもん。まずはね、ちょっとスープからいただきましょう。熱っ。これすっごいな。うわ、これ今まで食った味噌汁の中で一番濃いね。濃いゆ、まあ、正直に言います、ちょっとね、味がエグすぎるね。うん、いやこれはね、かなり好き嫌いが分かれそうですね。でもただね、旨味の爆弾であることは間違いない。さっぱりしたこのあんこうの身とか具材を食べる分にはね、結構いいかも。なんて言ったらいいんだろうな、もう食べてみないと分かんないと思う。じゃあ皮、皮はね、かなりプルプル、うん、ゼリーみたいですね。はい、ゼリーみたい。じゃあ胃袋食べたい。あの寄生虫だらけの胃袋どこにあるんや。もうわからん、ぐちゃぐちゃすぎる。あた、寄生虫だらけの胃袋です。待って、胃袋うまい、胃袋うまいぞ。これ今まで食った魚の胃袋の中で一番美味しいかも。結構他の魚の胃袋硬いんですけど、これね、柔らかくて超美味しいミノみたいな感じ。今日もね、晩酌をしていこうと思うんですけども、こういういろんな魚を食べる YouTube をやってきて5年以上経ちますけども、まだ初めての味に出会えるんだなっていう面白み、これがやっぱ海の面白みですね。で、謎にですね、喉が痛い、なんかすっごい喉がイガイガします。これはアンコウの何が悪いんだろう。でもすごい喉がイガイガする。なんかアクが強い魚なんかな。でやっぱりね、ちょっとね、冷凍を解凍したものだと匂いがね、どうしてもあるんで、これね、めっちゃ鮮度いい締めたてのあんこうでね、もう一回やりたいですね。そう、こうやってね、ちょっと毎回喋るようにしてるんですけど、あんまりね、話す内容がなくて、話せる内容が少ないみたいな。最近はですね、もうコメント欄でね、もう霜降り明星の粗品かと思ったわって言われるぐらいだったんですけど、バッサリね、切りました。ただね、粗品さんもね、だいぶ髪切ってたからね、結局同じような髪型になってるんですけど、でね、すごくどうでもいい話なんですけど、マサルのこの髪型、皆さん、パーマかテンパなんか、これどっちでしょう。当ててみてください。皆さん、シンキングタイムです。皆さん考えましたか。実はテンパなんですよ今はね。はい、パーマ当ててた時期もあるんですけど、今テンパなんですよ。うん、中学校のチリチリでしたから。はい、今でこそさ、その髪をさ、こうやってジェルとかでセットして、これ俺実はだいぶね、2ブロックで反り込んでるんで、あの髪がね、もうあのなんとなくシュッとしてるんですけど、中学時代とかさ、謎に2ブロック禁止だったしさ、なんかジェルとかワックスとかつけるのも禁止だったから、もうボッサボサでいくわけよ。どうしようもないから、もうテンパでダウンタウンの浜田さんみたいな、あんな感じで行って、本当にね、嫌だった。うん、本当にね、もう中学校の謎の校則嫌いだったね。妹がね、今実は中学校3年生でして、妹に聞いてみたら、まあやっぱ校則変わってないみたいね。ずーっとその校則らしい。9年間かけてまだ2ブロックとか禁止みたいね。うん、中学校ね、あれなんで禁止なんやろうね、本当に謎。ちょっと今日俺眠そうだと思うんですけど、想像以上に時間かかったね。あんこさばいてドブ汁完成するまで想像以上に時間かかったね。7時間かかった。あの今1時34分です。もうだいぶいい時間、めちゃくちゃ眠いもん。うん、ちなみにね、あのいつもの魚さばいて、唐揚げにするまでの下り、まああれ動画回さなかったら15分ぐらい
で終わるんですけど、だいたいね3時間ぐらい動画回してます。実はめちゃくちゃね時間かかるんですよ。謎にね、ドブ汁重すぎてあんまり箸が進まんな。これは痛風なるわ。さっきね魚をさばくのに3時間ぐらい動画撮影してますよ言うたんですけども、巨大魚シリーズはね結構やばいんですよ。マジでねなかなかやばいんですよ。本日3本目ですね。乾杯です。440キロのサメをさばいた動画がね上がってるんですけど、あれとかねだいたいさばくのに20時間ぐらいかかってます。はい、20時間ってやばくない？そう、動画をね回すとねだいたいね3から5倍ぐらい時間かかるんですよ。そう、結構ね時間かかるんですよ魚さばくの。まあ今苦労話みたいに言ったんですけど、着物解体するのめちゃめちゃ好きなんで、別に苦ではないんですね。楽しくてやってますから。ワインとかサイモね全然大丈夫。20時間ぐらいだったら全然大丈夫。100時間かかるとかなったらちょっとねもうええわってなってくるけど、20時間ぐらいなら全然いい。はい、それではごちそうさまでした。いや今回はね念願のあんこのドブ汁だったんですけども、これはねほんまにめちゃめちゃ味が濃い、唐揚げの中を泳いでるかのようなそんな味です。はい、一人で全部食べきれないんでスタッフのみんなにね食べさせてあげよう。ということで最後までご視聴いただきありがとうございました。それでは、実はですね漁師の夜明けの公式 LINE があるんですけども、友達追加してくれるだけで毎月23日抽選5名様の方がプレゼントをもらえます。本当に、ね、友達追加するだけなんでね、皆さんねぜひね追加してみてください。それでは